皆さんこんにちは、偉人研究家の前本真希です。この度、私の本がまた新しく出ます。文教社から泣ける日本史ってですね、日本史っていうとね、いろんな本が世に出てますけれども、この私の泣ける日本史という本はですね、その日本史の人物の感情にクローズアップした本です。いろんなですね、歴史的な出来事の裏側には、数々のこう理不尽な出来事だったりとか、運命に翻弄された人物たちっていうのがいるんですね。そういう人物たちの泣けるエピソードに着目することで、日本史がより、身近にですね、また、エモーショナルにですね、エモい日本史といいますかですね、そういった形で日本史を、もし自分だったらこんな気持ちになるだろうなと思いながら、ぜひ読んでもらえればなというふうに思います。これを読むことによって日本史のこう流れもですね、掴めるようになってますので、泣ける日本史、文教社から、ぜひ、よろしくお願いいたします。前本真希でした。